皆さんこんにちは、モンビューです。この番組は日本の東京からモンゴル人の女子2人が、モンゴルについて、何か一つタイトルを選んでゆるく語っていく番組になっています。で、今日のテーマはモンゴル語についてです。はい、モンゴル語について今回話していこうと思うんですけれども、このポッドキャストは、Apple のポッドキャストと YouTube で同時配信されていまして、あと私たちモンゴル語でも日本のことを配信していますので、同じアカウントで混ざって混在していますので、日本の皆様にこうやってタイトルとかで見分けて聞いて、くださればと思います。そうですね。で、今日のテーマはモンゴル語について。じゃあ今日はモンゴル語について、語っていくんだけど、結構日本で、多分おそらくモンゴル人と出会うのが結構確率が低いよね。そもそもモンゴル全体の人口も300万人ぐらいしかいないし、そのうちに日本にいる人って何人ぐらいでしたっけ？ 1万人ぐらいだね。いるらしいですそうなね。ので、それぐらいしかないので、多分身近にモンゴル語を耳にすることってあまりないと思うんだけど、結構聞かれるのが、モンゴル人って何語を喋るのっていう質問が多いよね。そうですね。で、モンゴル語ですよって言うと、モンゴル語ってうん。どんな言葉ですか？どんな言語ですか？って聞かれますよね。ねえ。で、その中に結構内モンゴルと、あとモンゴル国の、違いについて多分知らない方も多いと思うんだけど、その内モンゴルっていうのが中国の中にある、内モンゴル自治区という、自治区で、私たちが出身のモンゴルは独立したモンゴル国になりますね。で、その、公用語はもちろんモンゴル語。でして、で、比較的その内モンゴル、中国の中にある内モンゴルが喋るのが、モンゴル語も喋るんだけど、主に多分今は中国語になってますよね。なので、多分結構モンゴル人ってなったら、中国語も喋られるのみたいな、そういうイメージが持っている人が多いような印象があるよそうね。ですね。その内モンゴル、中国の中の自治区の内モンゴルの人口が、全人口がモンゴル国の全人口より多くうん。て、それで、日本に来ている内モンゴルの人たちも、モンゴル人よりおそらく多いと思うので、世間でね、日本の人たちと会う確率が内モンゴル人の方が多いと思うんですね。で、なぜ私たちがこんな説明をしているかっていうと、その内モンゴルの人たちはモンゴル語も喋れて、喋れる人は喋れて、喋られない人も喋られないみたいんですけど、で、中国語はすごい、ネイティブなので、喋れちゃうので、モンゴル人は中国語を、喋ることができるって、勘違いする人が多くてですね。なので、うん。内モンゴルをこうだ、モンゴルをこうだって言ってるんじゃなくて、私たちモンゴル人は全然中国語が喋れない。なので、さっき冒頭にこういううん。話を説明。で説明をしてまして、そこからそうですね、公用語はモンゴル語で、モンゴル語って、文字はロシアの文字を使って、キキリルリル文字っ文字。ていうキリル文字を使っている言語ですよね。うん。あとは、語順は日本語に似てますよね。そうですね、母音が、7つあって、日うん。本は母音が5つあるんですけど、モンゴル語は、うとうっていう、日本の母音より2つ多い母音を持ってまして、で、他に、子音が結構、日本語にない子音も結構ありますので、発音も結構ね、難しくなってきますよね。日本語から見ると、日本人ねえ、と。かなり日本語にない発音がたくさんあるので、多分結構フランス語とかに似ているってよく言われるよね。ああ、確かに、うフランスん。語、ドイツ語みたいに、うんうんそういううん。硬い、なんか、そう。喉から出る発音へとか、だったり、
とかね。そうですね。あと、そうね、がとか、うはとか、んうん。あと、まあ、いとかね。うんうんうん。下を巻くるみたうん。いな、そういう発音が結構硬い発音が結構ありますので、ちょっと発音だけが難しいんですけど、順番は日本語と全く同じなので、名詞、助詞、動詞みたいな感じでくっつけていけば、日本語とその部分が全く一緒なので、まあ、話せちゃうよね。話せちゃう。言葉と、あとそう文法、多分ね、くっ助詞つけていとかけば、分かっていれば、はい。モンゴル語も比較的勉強しやすいんじゃないかなって思うよね。そうですね。そのうん英語を喋る英語圏の国たちの人たちから見ると、日本語って多分ね、順番が違うので、日本語を、勉強されるのは難しいかもしれないですけど、そういった面ではモンゴルの人は、まあ、割とね、うん。スラスラ話せちゃいますよね。最初、ねえ、少しだけ勉強すれば。あれだようん、ね。日本語を勉強する上で、一番ネックなのがやっぱり漢字だよね。漢字そうですがみんなね。もう声を揃そう、難えて、しいって言いそうますよそうそう。ね。あとは、まあ、今の、モンゴル語はキリル文字なんだけど、これは、比較的、まあ、新しく入ってきた、ロシアから入ってきた、そのソ連の時に入ってきた文字で、その前は、縦文字という、今の内モンゴルが使っている、そういう、日本の、まあ、書道みたいな、そういう、えーなんだろう、筆で、書いてた。そういう、文そうで字すね。をまあ、出たよね。日常は普通にペンでね、うんうんうん。書いてたんですけれども、今はそういうまさにその書道で書いうん。たりね、そういう形にはなってますね。うん、まあ、文化的に残ってる感じだよね。そうです今は。ね。歴史と文化うん。が、うん、あとは、そうだね。あと、その内モンゴル語が、今のそのモンゴル国で喋っているモンゴル語とまたちょっと別っていうか違う表現、違う言葉、発音とかまあ、若が、干違いますね、よね。うんうん、そうだ結ね。構な方言みたいな。そうだね。ね。うん。あとは、まあ、モンゴル国内でも民族がいくつかあって、それの、一番多いのが、ハロハ族という、今のエギちゃんと私の、喋っている、モンゴル語なんだけど、それ以外にもたくさん、いくつかの、民族が喋っているそういう方言と、あとは、カザフ族という、カザクスタン人が、喋っている語が、まあ、もう全く違う言語なので、カザフ語になるので、まあ、何喋ってるのか全然わかんない。まあ、カザフスタン人っていうか、モンゴル人なうんうんんですけど、カうんうん。ザフ族ですよね。ね。モンゴルの西の方にあるうんカザフ族の、民族が、モンゴルの、ある県、一つの県うん。がカザフ族の人たちがまだ住んでいるので、その人たちはもう全然別の言葉になっちね。ゃうんうですけど、んうん。他はみんなそういうモンゴル語、うもうんうん。90何、7%うん。ぐらいがね、モンゴル語が公用語でモンゴル語を使ってうんうん。ね。西の方は結構分かりづらいっていうか、方言が結構強いよね。う特に。ん。ちょっとね、そうですよね。でも私の両親が西の方の出身だから、私はそう割と聞き取りやうーすいっていうん。か、でもやっぱりなまってるなうーと思うんですよん。ね。そうだね。こうやって考えると、まあ面白いよね。まあ日本もそうだよね。東京とあと大阪とか西の方で全然また違う、言い方とか単語とか方言とかあるのうん。で、それとまあ同じ似たようなものですね。でも、日本ね、国内でそういう全く違う言語を喋る民族っていうのはないじゃないですか。そういったああ、意味で確かに、結構面白いかもしれないですね。そのカザフのうんうバイオルんうんうん。ギ県ね。カザフ族のバイオルギ県が。うん。じゃあ、モンゴル語でせっかくなので、ちょっといくつかみんなうん。に紹介しようか。言葉うん。
そうですね。じゃあ、まずは挨拶から。うんうん。じゃあ、こんにちはを、こんにちはは、せんべの。みんなこう、せんべいとか言うんですけどね、日本人が。せんべいのうん。になります。なんかでも、書くうんうん。言葉と発音が若うん。干、なんか違ってそうそうそう聞こえるみたそうそう。いなんですけれども、私たちあんまり実感してないですよね、そいや、れ。でも、よくよく聞いたら、本当に、結構、なまってる、やっぱり。例えば、あなまの、ってる。そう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 、話し言葉が。例えば、こんにちは。これは2つの言葉からなってるじゃないですか。せん、べん、うん。お。でも、これを会話に言うときに、せんべの。で、一つのああ、ちょっとね、言葉に、そう短そう、くなりますよ聞ね。こえちゃうので、これが多分結構、難しいかもうん、ね。あ、発音。そういえば、そう、英語も結構ね、うんうん。書くと話すのって結構変わってくるから、そうかもしれないね。そう、それと同じよそう、うなものですね。モンゴル語学習者にはそれも、これもちょっとね、ネックかもうんうん。しれないですね。うん。うん。あとは、じゃあ、ありがとありがとうは、バイルッタ、う。バイルッうん、これタは、言います。L の発音が難しいよ L ね。の発音がう2つも重ん。なって入っちゃってるからね。じゃあ、自分たちの名前を言ってみましょうか。うん。じゃあ、エギちゃんどうぞ。じゃあ、私がエイギと言いますが、ミニニリク、エイギゲテクと言いうます。ミん。ニは私の、ネリーグは名前を、エイギで、ゲテクはと言います。みたいなうん。感じですね。そうだね。日本語と似てるので、もう単語とあと助詞だけ覚えちゃえば、もうそらそら話せちゃうので、あと本当にね、くっつ日けていけ本語、れば。うんうんうん。日本語と同じ語源が一緒だよね。モンゴル語と日本語、あそうと韓ね。国語も。そのみんな元がね、アル同じ、タイアルタイ、語源からなっているので、結構、うん、勉強はしやすいかなって思いますね。じゃあ、今日本にいて、モンゴル語を勉強したいなっていう人はどういうふうに勉強したらいいかな。まずは、まあ、文字は35個しかうんないので、もうそれだけ覚えちゃえばくっつけて読めることができて、そこからも単語を、覚えていけばね、それだけじゃないけど、ひらがな、カタカナ、漢字みたいなたくさんなくて、もうほんと35個しかないので、文字を覚えて、で、文法に入っていけば、そうん、こまで難しくないと思いますよね。うん、で、うん。教材とかあるよね、モンゴルそう語のそうそう。教材。結構日本語で説明されているモンゴル語の教材があるので、まあ、多分大きい本屋に行ったらちょっとあるかもしれないんだけど、だいたい本屋よりはネットで Amazon とかで、注文した方がいろいろ種類があるので、そちらをチェックしてみた方がいいかもしれないね。あと、学校とかオンライン学うん校とうん。かあるのかな。ねえ、多分オンライン教室とか普通の対面教室とかはいくつかあると思い日ま本でね。すね。うんうん。あと、たまにだけど留学する人もいますよね、モンゴうんルに。うんうん。その東京た外まに国語大聞くんですけ学、ど、そうそう、から毎年その国費留学とかでモンゴル国立大学に何人かかな、多分10名以内だと思うんだけど、が交換留学で行っているみたいよね。うーん。うん。でもその学生たちは本当にモンゴル語上手。びっくり、びっくりするぐらい、うん、すごいうん、上手。そうそう、モンゴルで住んでいるその在韓の人うんうん。たちとか、あとずっと住んでるビジネスやって、ずっとモンゴルに住んでる日本人がいて、たまになんかテレビ番組とかでう出るんうん。よね。すごいなんかネイティブみたいに話しますようんうん。ね。そうそうそう。やっぱり、うん。まあ、発音が最初はちょっと難しいかもしれないんだけど、何回か何回か言ってるうちに結構慣れてくるので、
そしたら、本当に日本人にとっては結構勉強しやすい言語かなって思う。おすすめ。そうだよね。おすすめ。モンゴル語を勉強して何するのっあ、て感そう、じですけど。あとは、あれ、もしモンゴル語を喋れたら、結構、やっぱし、それ、わかる人って少ないから、ああ、確かに便そう、利ですよ。そうそうそう、あちらこちらで、例えば秘密話とか、なんだろう、まあ、普通になんか話すときに、電車とかで私たちよくやってるんだけど、ね。モンゴル語を喋って、それで周り誰もわかんないから、あ、いいなって。誰もわかんないという。ねえ。でもたまに同じ電車に同じモンゴル人座って確かに、モたら、ンゴル人がいたらね、めどうしっちゃ恥ずかしいようってよね。どんな感じなんだ話してるのっけど、ていう感じですけど。でも大体、モンゴル語を喋るので、結構あれだよね。なんだろう、言いたいことは何でも言えちゃうっていうか、モンゴル語で。当たり前だけど、そうそ便うそう。利だよね。それ海外で住むそうそう。には。例えば英語とかだったら、大体みんなわかるし、あんまうん。りね、話せないかもしれないけど。あとなんか私たちそういう電車で、そうやってね、モンゴル語を話していくと、すごいなんか何語だろうみたいな目で見られますよね、ちょっねえ、と。びっくりされ顔とかってるよね。普通にね、黙日本ってれば日人に。本人 そうそうそう。黙ってればバレないのでで、喋り出すと、なんか中国語でもない、韓国語でもない、何語喋ってるんだろうってなんか思われてるんだろうなっていうねえ、そことがうだよありますよね。ね。結構顔とか、まあ、特に日本人に似てるからね。まあ、最後、最近、わかんなくなっちゃいましたね。最初は結構、まあ、モンゴル人見て分かってたんだけど、こっちに住んで長い人はもう分かんない、私今。モンゴルそうです人なのか、日よね。本人なのか。うん。私、前の職場でなんかいろんな国の学生たちと話すというそういうなんかイベントみたいになって、で、なんかある男の子とずっと日本語で喋ってたらモンゴル人だったという。あるよね。そう、びっくりして、これってわからないもんだねって思っうんうて。んうん。ねえ、結構、特にこっちに長くいる人とか、本当ね、馴なん染んじゃえばだろわかう。そうんない。そうそう、顔もなんか馴染んでくるかな。まあ雰囲嬉しい。気も日本人っぽくなってくるし、あと顔まで似てくるってすごいよね。ですよね。何それ。食べ物とか、なんだろう。何が影響あしてる気となんか、候とか、まあ人にもよると思うけど、化ずっと変わら粧とか。ない人もいるあ、けいるいるどね。いる。うんうん。服装とかもうん。普通になんかこの人モンゴルかもと思ってたら本当にモンゴルだったりしうんうん。てね。それもあるけど、すごい馴染み込んでる人もいるよね。ねえ。なんかいいことか悪いことかわかんないけど。うん。じゃあ、あとは、今、冒頭にも言ったように、私たちは、YouTube と、あとは、Apple の、ポッドキャスト、アプリで、ポッドキャストを、載せているんだけど、もし何か、質問とか、何かコメントとかあれば、YouTube の方で書いていただければ、そうですね。こちらは、日本に興味を持っているモンゴル人と、あと、モンゴルに興味を持っている日本人、同時に同じチャンネルで聞いているので、お互い何か、いい、コミュニティになる場が作れたらなって思って、このチャンネルを立ち上げたので、もし何か、例えば今、モンゴル語勉強中の人が、例えば何か質問とか、モンゴル語についてとか、モンゴルについて何かあれば、モンゴル語でもいいし、日本語でも、優しい日本語で書いていただければ、誰か、あの、えーなんだろう、答えたりとか、そういう、会話が生まれたらいいなって思ってるそうですよね。ね。うん。そういう夢を持ってやっています。うん。誰か答えてくれなくても私たち絶対答えます。返事しますんで。絶対うん。答えますんで。はい。うん、そうですね。じゃあ今回のうん。
テーマはこのぐらいにしましょうか。そうそうそう、最後に一つ、付け加えるのであれば、モンゴル語検定試験って聞いたことある？ないよね。思ってた、あるのかなってそう、あったあった。すごい。そうそう。これは、何試験というの？モンゴル語検定試験。モンゴル語その能力検定試験かな。そう。えーで、年に2回ぐらい、場所は東京なんだけど、東京で受験できて、すごい。そうそうそう。それで、レベルは、初中級と上級、多分2つ2つだけ？しか、なかったと思う。で、検定料は6000円ぐらいでしたっけな。6000 2つだけっ何千円ぐらいて甘すで、ぎない？そういう検定試験もあったのまあでで、も、もし興味があるす人ごいね。いたら、ネットでモンゴル語検定試験で調べれば、情報が出てくると思います。私たち受けたらどのぐらい何点取れるかな？多分、私、その初級の問題見たんだけど、そこまで、やっぱり、外国人向けのあれなので、まあ、外国人向けというか、日本人向けだと思いますね、それは。ううん。ん。日本人向けに出た試験だそうです。じゃあ、このように、モンゴルについて、これからも、トピックを選んで、いろいろ喋っていきたいと思いますので、何かご要望とかコメント等があれば、コメント欄に、気軽に、打っていただければ嬉しいです。はい、今日も最後まで聞いて、くださりありがとうございます。また次のエピソード、多分2つ、日本モンゴル語のポッドキャスト出して、1本、日本語の方を出しているので、この次は2つモンゴルの番組入って、その次3本目に入ると思います。大体月1か2ぐらいで入りますので、不定期なので、時々覗いてみてくれれば嬉しいです。うん。はい。では、皆さんいつも聞いてくれてありがとうございます。あとコメントもお待ちしてます。サッカーがコメントって3回ぐらい言ってますのでしてあげてください、うん。皆さん。はい、では次の、ポッドキャストまで。またね。バイバイ。はい。ありがとうございました。バイバイ。